本当にコロナの直前の時に初めてこちらのイベントをさせていただきましてですね、あの頃はまさか2ヶ月後にやることになると思わないで、なんか、気合いもうまくやったんですけど、我々もあの3年ぶりですね、本当ちゃんと演奏するの。なので、本当にスタジオ入ったらですね、全然指が動かなくてですね、なかなかブランクってやっぱ辛いなと思っておりますけれども、はい。曲の紹介をしたいと思います。1曲、2曲、ちょっとまあ、ガッチャンコさせたみたいな感じなんですけど、初めの曲がですね、ウェザーリポートという番組ですね、エレガントピックという番組、曲をやりました。ちょっとこれをですね、ロック調に、やったというですね。2曲目が、ストレイタス。これは、ジェフ・ベックの曲ではないんですけど、非常にジェフ・ベックがよくやっている、曲で、ビリー・ゴバンという、ドラムのおっちゃんが作った曲です。はい。ちょっとインストバンドで、なんだこいつらって思われるかもしれないんですけど、ちょっとまあ、インストなりのこう緊張感ですね、盛り上げていければいいなと思っておりますので、皆さん、一つよろしくお願いします。めっちゃ緊張した、ね、指が荒の方向に動くというかですね、こうリズムを取れてるんだか取れてないんだかみたいなね、はいはい、あんだけモニター帰ってるんでチェックしたのにね、間違うときは間違うもんですのでね、はい、ありがとうございます。では、次の曲に行きたいと思います。Thank you.